どうも皆さんこんばんはしです。今回もゼロやっていきたいと思います。前回の続きで二の雫氷上山からやっていきます。皆さん水着を解放している方が多いんで、私はパンクコーデを解放してやっていきたいと思います。はい、これでやっていきます。黒沢、ひそかさんはいらっしゃいますか？あ、すみません、今留守にしています。依頼をした姫野です。人探しだから受けるかどうかということでしたけど、いつになるのかと思って。人探し？山に行ったかもしれないです。氷上山、山の近くで遥かを見た人がいて、自殺の名所ですよね。遥かがそんなところに行くはずないんです。私に何も言わずに。すみません、黒沢が戻り次第。いえ、遅くなるなら結構です。自分で確かめます。
そかさん、この人を探して氷上山に。氷上山、自殺の名所だという。姫野さんはきっとこの山にいる。びっくりした。
さっき誰か言ってなかったっけ、ここ。ヤバタニエ。そうだろ、thank you。
釣ったんじゃないこれ一回。
全然取れてへんやん。上で取ったら3人同時だった。
遥はこの山にいるんです。見たんですか？でもいるんです。早く探さないと。私が探します。一緒に帰りましょう。まさか一人で死ぬなんて。
さい。
誰やねん。もう山から出ることはできない。ここで解けるのです。you
今回こんな感じで終わりたいと思います。ちょっと発展シビアなんで難しいですね。次回もゼロの続きやっていきたいと思ってますので、楽しみに。よかったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひ。では皆さん、またお会いしましょう。じゃあねー。